にちは、斉藤寛です、今日はね、早くから皆さんにね来ていただきまして、それでいい歌と高いお金を払って歌っていただいて、綺麗なドレスと皆さんね、お金たくさんかけていただいちゃって本当に申し訳ありません。ありがとうございます。また早くから会場に来てね、皆さん応援してくださる方いっぱいいらして本当にありがとうございます。私もこうして10周年なんてもう遅いデビューでしたので、迎えられるかなと思ったけど、こうしてね、皆さんに助けていただきまして、ここまで10周年もすることができました。ありがとうございます。私もね、もう本当にまあなんとか足はちょっと痛めたんですけども、丈夫だからね、ここまで来てこれたんだな、歌を歌ってと思います。もう私も、ブスでも丈夫が一番なんて言われてムンとしたことあるんですけど、今その言葉もすごくよく分かりました。いや、今日は化粧してますよ。つけまつげつけてね、目いっぱい塗ったくってますけど、もう素顔は本当ブスで丈夫が一番の方です。どうぞよろしくお願いいたします。それでは3曲歌わせていただきます。楽しみにお待ちしてたんですよ、はい。さあ1曲目はこの歌でございます。さよなら一つでお別れね、あなたの背中が語ってる、あの幸せは真似事だった、寂しさあふれて引き取れるすべてだったと歌います。三日月の鴨方、
ところでございますね。斉藤和さんのステージ、とてもチャーミングでした。